こんなのトイレ足で買ったんだ。100円ショップで買ったもんじゃない。トイレのシュワッ近いんだよ。それだけじゃ足りない。もっといっぱいあると思った。あるよ。あららら。落ちてたな。かわいいから。食べる。開けれない。うん。頑張れ頑張れ。うん。